皆さん、ナマステ。日本語のいい記事のパッドシャラです。私はカナアニタと申します。今日のモジュールの題は、日本とインドの動物を話。このモジュールの目的は、普遍性がある動物の話について知識を得ること、特に日本の文化とインドの文化で動物は文学にどのように取り扱われていますかということについて理解を得ることです。それでは始めましょう。日本の動物話。日本の民間伝承には動物話の例が多く見られます。稲葉の白うさぎやヤマタのオロチ、浦島太郎のような神話、そして民話にも動物が重要な役割を果たします。昔話や民話に桃太郎、猿婿、鶴女房、カエル婿、蛇女房、舌切りスズメのような話があります。これらの話に動物が自由に人間と付き合い、対話する場面が中世の説話にもしばしば見られます。特に中世のおとぎ草子のジャンルには、クソの世界を描いたテーマを使って面白く教訓の解くために動物の存在が見られます。作者がほとんど不明ですが、おとぎ草子には動物の世界だけを描く動物物語もあれば、人間と動物が混在するタイプもあります。室町時代に盛んに書かれたこのおとぎ草子には、動物が登場するテーマの代表的な話に、スズメの発信、ネズミ草子、ハマグリの草子、カリの草子、クマの本事などがあります。近世になると、この衣類はさらに動物、植物の擬人化として広がっていきます。だが、上記の例に日本で動物を登場人物としてもパンチュタントラのように主要な展開や教訓単に動物が中心的な役割を果たすことはないようです。近世になってから獣の歌合わせのような例が見られますが、これもあくまでも遊戯ですね。ですから目的が異なっています。石敬語編の有名な民族学者の日本昔話集成に動物昔話として96話のモチーフが挙げられています。12
巻からなっているこの日本昔話集成に日本の動物昔話の分類法は様々でありながら、その内容を大きく2つのタイプに分けることができます。その一つは、物や動物の由来を語る動物話です。例えば、ウキにはなぜカエルが鳴くかという点の説明をする飛び不幸のようなタイプのモチーフがあります。二つ目は、動物の社会のしきたり、つまり相互のやりとりや競争や葛藤についてのエピソードのことですね。猿カニ合戦のような話に、カニが苦労しますが、猿に騙されて、多くの収穫が取られてしまいます。そのため、仲違いになるモチーフですね。ここで、今まで述べた2つ目のサブタイプとして、動物が人間と一緒に暮らし、子供ができるといった衣類婚のモチーフも挙げられます。このサブタイプに次のようなものがあります。一緒に暮らしているうちに、男性は女性によって禁止されたことをやってしまいます。約束を破られたので、女性の実際の姿はバレます。例えば、狐女房、鶴女房のようなモチーフですね。さらに、動物の話のほかに、日本の絵画にも動物が描かれている作品が見られます。京都高山寺正蔵の絵巻物で平安時代に書かれたとされている長寿戯画の絵巻物に動物が圧倒的に多く、まるでパンチュタントラのような動物だけの世界が描かれています。しかし、テキストや条文などといった説明は全くないため、この作品の背景は不明です。いずれにしても、日本の動物話のすべてのタイプに登場する動物は、道徳団や説教に直接に貢献することはほとんど見られていません。パンチャタントラのように動物同士が語り合い、いろいろな相話を使って倫理的な話や世間話をし、動物の口を借りて人間に価値観を説く形式はほとんどないです。ところが、インド人の世界観では、人間社会と動物社会は
融合しており、相互間の役割を自由に置き換えることができるほどの柔軟性があります。このように日本の場合、動物は人間の行動を反映しているにもかかわらず、人間に教える、あるいは説くほどの立場で登場するのは、特別なケースを除いて見当たりません。例えば、鶴女房のモチーフでは、夫であった人間が約束を破りますね。そのため、鶴女房は去ってしまいます。ここでも、約束を守ることの大切さを直接に説くことではなく、ただ暗示しているだけなので、本当の意味での偶話とは言えません。日本の偶話。日本の伝承の動物の話のモチーフの他には、仏教伝来のモチーフやイソップ物語の偶話と共通するモチーフもあります。例えば、うさぎと亀のかけ比べ、猿の仲裁、ネズミの嫁入り、稲葉の白うさぎ、人間恩知らずという話、クラゲ骨なしというテーマ、亀の甲羅の由来、月とうさぎなどは、日本の各県の民話や児童書や絵本にしきりに見られます。このような類似のモチーフが古代の日本歴史の流れとして仏典とともに日本に伝来したとされています。そしてその漢訳仏典の内容に含まれていたさまざまな例え話や菩薩の話には、ブッダは前世に動物として生まれた時の霊験談などが見られます。同じように、氏子物語、今昔物語の天竺編のような説話集にも採話されています。次第にこれらの話は日本化されてしまいます。そして完全に日本の偶話として定着しています。このようなインド起源の偶話は、近世、近代にイソップ物語などとして西洋伝来のモチーフとして日本に定着しました。ところで、今昔物語集などの説話集にも次のようなモチーフがあります。その題は、天竺の国王、ネズミの保護によりて合戦に勝つこと。
勝ることと書いてありますが、これは第5巻にある17話の話です。この説話に見られるように、登場する動物は補助的な役割を果たします。ですから、動物が登場しても、これらの話は偶話とは言えません。このような話もたくさん見られます。仏教の経典の動物偶話は、もともと本上譚、つまりジャタカの形式をとっています。本上譚の話の数は約548段ですね。おのおのの話に主人公の菩薩は人間や鳥や動物などとして生まれ変わるのですね。しかし、中心の話の内容は世俗的です。当時に、そして当時の社会に普及していた偶話や神話や伝説に基づいています。この本上譚の話の約4分の1が動物の話です。このように見ると、仏典を通して日本で定着してきた偶話のタイプも元来のものと少しずつ異なった形で取り入れられています。例として、日本昔話に動物世界のしきたりのモチーフのテーマがあります。これに鶴と亀の話があり、亀の甲羅の由来を語っています。しかし、同じモチーフは元来のインドの話では、おしゃべりな亀を通して無鉄砲な恋を戒める偶話となっています。同じように、日本の金色の鹿、あるいは五色の鹿というモチーフは、素晴らしくて稀な鹿のことを記述するモチーフですが、インドではこのモチーフのテーマは人間無常、つまり人間は情けがないものということを取り上げています。インドの動物は、インドの動物語話の中で、動物だけを主人公とする文学作品の典型的な例として、パンチャタントラが挙げられます。ただし、それ以前の文学、つまりヴェーダやウプニシャドにも動物を登場させた作品は少なくありません。インドの神話の代表的なモチーフとして広く知られている
ヴィシュヌの9つの決心の神話に、魚、亀、イノシシとして生まれ変わることもあります。同じように動物が人間のそばにいて助け合う例は、インドの古典上慈詩のラマエナやマハバーラタにもしばしば見られます。ニューセンテンス。特にラマエナに、その主人公であるラーマ王は、猿のハヌマンの将軍にした猿の軍隊を中心的な役割を与えたというような描写があります。中に猿以外にワシ、クマ、鳥を含めて動物が戦略を立てたり、アドバイスをしたりします。パンチタントラの寓話に話が戻りますが、パンチタントラの動物の話はインドだけではなく世界中有名です。動物の寓話の源とも言われています。570年戦後、パンチャタントラのシリア語版、8世紀にアラビア語版ができたとされています。パンチタントラは紀元前200年頃書かれた作品です。目的は確かに面白くない事実を楽しく教える試みであると考えられています。日本で説話というタイトルで難しい論理をわかりやすく解くように工夫された方法が見られますが、動物を主人公にしたことで教訓説教法として知られている作品はあくまでもパンチャタントラです。どこの社会にも子供にも大人にも動物が馴染みがある存在です。そして社会の一部としてみなされ、いろいろな迷信や神話の主人公になったり、教訓談に表したりします。どこの国にもこれらが普遍性に富んでいるモチーフとしてどこの文化にも通じる話です。